月払いいくらって書いてある500円。安っ。おじいさんも総動員やな、みんな。面白い。なんでうまいの。お兄ちゃんもうまいけど。今日はホットモットフィールド神戸での試合を観戦するため、関東からはるばる関西まで帰ってきました。せっかくの機会ということで、実家の母と一緒に観戦しに来ました。下に好きなの、30歳独身男性とその母親2人で野球観戦。美しい世界ですね。この日の天気は全国的に大雨の予報でした。実際関西へ向かう道中は雨が降っており、運転中止にならないかずっと不安でした。しかし母親は、私は昔から晴れ女やさか、とりあえず帰ってき、この前の北陸旅行も雨予報やったけど、私が行ったら一滴も雨なんか降らんかったで。母親の言う通り、神戸は雨が降っておらず試合は行われそうでした。ところで皆さん、ホットモットフィールド神戸という球場で野球をしたこと、見たことはありますか？かつてはグリーンスタジアム神戸という名前で、あのイチロー選手らが在籍していたオリックスブルーウェーブが本拠地としていた球場です。阪神淡路大震災が発生した1995年。頑張ろう神戸、掲げてオリックスがリーグ優勝、翌年日本一になりましたが、この球場も復興の象徴的な存在でした。ご存知のように、現オリックスバファローズの本拠地は京セラドーム大阪ですが、2021年、東京ヤクルトスワローズ対オリックスバファローズの日本シリーズ第6戦はこのホットモットフィールド神戸で行われました。そして私がひいきにしているスワローズが日本一を決めたという地でもあります。ちなみに私は当時第7戦のチケットは確保していましたが、第7戦は幻となってしまいました。でもスワローズが日本一になってとにかく良かったです。プロ野球の本拠地としては使用されなくなり、他の球場と比べ施設自体は正直古臭さを感じるものの、その古臭さがプロ野球選手に憧れていた頃、学生時代に野球に打ち込んでいた頃などを思い出させ、郷愁を感じる部分なのです。古臭いとは言ったものの、かつてプロ野球の本拠地として使用されていただけあって、飲食店やグッズ施設の店舗数、そして天然芝の美しさなど、他の地方球場とは一線を画すレベルではもちろんあります。強烈なルックスのドナルド・マクドナルド氏ですが、始球式のちびっこに配慮して近くから投げるよう促したり、バッファローブルやベルラと一緒にスタンドのファンを盛り上げたり、めちゃくちゃナイスガイでした。肝心の試合ですが、先発はライオンズは高橋光成投手、バファローズは山本由伸投手というエース対決で、とてもワクワクなのです。母親はプロ野球に詳しくはありませんが、山本由伸投手は知っていたようです。なぜかというと、バレーボール男子日本代表の西田有志選手に似ているからと言っていました。バレーボール男子も最近すごくて、ぜひ生で試合を見に行きたいです。話を野球に戻します。母は高橋光成投手も知っていたようです。株主総会でいろいろ言われてた人や、何人か長い髪おるけどマイティー層に似てる人やと言っていました。母は選手を似てる人とセットで覚えているようです。ちなみに昔は母は元阪神タイガースの薮圭一氏のファンでしたが、理由は織田裕二に似ててかっこええやすっげわーとよく言っていました。この日は山本由伸投手のピッチングが本当に素晴らしかったです。150キロを超えるストレートとブレーキのかかったカーブなど、多彩な球種で三振の山を築いていきます。私は得点がたくさん入る乱打戦が大好きなのですが、山本由伸投手のピッチングは見ていてすごく楽しかったです。見ていて楽しいピッチングというのは、現地観戦した試合でいうと佐々木朗希投手の完全試合を達成した時以来です。母親もこんだけ三振取れたら楽しいってしゃあないや、ピッチャーやねとコメント。バファローズは野口選手のタイムリーや紅林選手のホームランなどで得点し、
序盤から高橋光成投手を攻略し、試合を優位に進めます。そして山本由伸投手は9回のマウンドへ。最後はこの日13個目の三振を奪って完投勝利。この素晴らしい球場ですごいピッチングを見ることができて大満足なのです。もしホットモットフィールド神戸で試合を見たことがなければぜひ行ってみてください。皆さんは好きな球場、おすすめの球場はありますか？もしよろしければコメント欄で教えてください。ほなまた。